西武だから俺を将来クリーンアップにしたいっつって、うん、いうのはあったみたいなのね、うん、だからもう最初からプロに入って1年目からもう全部ホームランばっかり、うん、コーチ誰だったんですかバッティングコーチファームだってもちろんファームじゃないですかあの時誰だったっけなでもコーチ言わないもんね西武ってなんかまあ二軍監督とかさ根本さんがいたじゃん、うん、まあ俺が入った時に一軍で根本さんがいて二軍にお母さんがいてあ根本の親父の時が最後の時よあ2年目だから日岡さんだから上の監督と二軍の監督ともツーツーなんで、うんはいはい、もうそれにやっていくしかないじゃん、うん、チームさまあそれがちょうどハマったんだよなだからホームラン狙えとそうそうそうだからそのままの高校の時の延長でやってるわけじゃんまあそれはな良かったんじゃないかと思うけどね入ってな正直言うけど、うん、こう俺がプロ入った時のその例えばバッティングの器用さっつったら俺の方が絶対あったと思うのまあそうだろうな、うん、はっきり言って俺が思ったのはね、うん、ただそのこうちゃんがあのセンターに打つ打球っていうのは、うん、日本でナンバーに飛んだ人なのねこうちゃんは、うん、バックス今みたいにボール飛びはいいけどあの飛ばない時代にさ、うん、最初はね基本的にはやっぱこう遠くに飛ばすのがあるんだけども、うん、バッティング練習って一番最初じゃんどの球種からやるよまっすぐまっすぐなのよ、うん、だからまっすぐをだからどんなに速くてもそれをどんだけ遠くに飛ばせるかっていうことがまず一番だったのよ中には、うん、だからマシンでもさすごかったね坊ちゃんのマシンはもうどんどんもうマシンじゃない、うん、もう自分で練習するとかさかでそれでこうもう結局全部ホームランっていうことはそれこそこうあったらさ、うん、こうアウトコースの高めとか低めとかインサイドのね、低め高めこのストライクゾーンの中でも全部をホームランにしなさいっていうのはすごくまっすぐだけでも難しくない、うん、非常に難しい、ね、一つの球種だけでも、まあ、不可能だよね、うん、でもそれをまずこう基本としてやらないと、うん、まずそれが打てるテクニックがまずないと次は変化球いけないじゃん、うん、確かに基本は俺もだからそこを一生懸命でまず練習したの、ねうん、どこもまっすぐならホームランできるようにそうそうそうで、まあ、それでだからインサイドも少々ボール球でもさ、うん、全部こう詰まりながら腰の回転で遠くに持っていくっていう得意だったもんね、うん、あのインサイドはもう得意、ねうん、もうだからこの辺はもう本当もうマシンくっついて練習したんでねじゃあそれも入ってからそれ自分で編み出したというか、そうそうそう、まあ、まずはねまっすぐはできないと一遍に何もかもしなさいはできないじゃん、うん、確かにでまあそこをまず練習してだからその後に今度は極端に今度は遅いカーブを、うん、昔はパンってガインポンって、ね、そうそうそうあれポンって遅い今度は遅い球を練習始める、うん、そのだから途中まで秋山は全部アウトコース低めのスライダー投げとけば大丈夫とかっていう感じでね、うん、あのその俺が5年目の時もこうちゃんそうやって言われてたの覚えてるそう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 ほっときゃ大丈夫そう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 だからそこからだからまずはここか順番だから俺がレオ入って、うん、他の先輩たちが広本俺あの頃デーブ、うん、アメリカ行ってないから、うん、広本あのな、うん、ライオンズには、ね、お化けが出るから、うん、たまに出るからお化けの話か気をつけろよってで、うん、言われて室内で昔死んだの自殺したやつがいてしてないのよいないいないそいつが出てきてそのお化けがバッティングやるから行くなって、うん、そ本当に夜中にカーンって言い出して、うん、他の先輩を殺すわけにいかないから見に行ったらこうちゃんが打ってたからの室内で多分だから最後の年だから、うん、もう俺中に上がってるんだよね、うん、そうそうそうだからその時はもう試合の練習だけじゃなく試合前の練習だけじゃなくて、全体練習の前にもう室内でバーッと打ってそれで全体練習行ってで練習して試合出て、うん、でそれから帰ってきたら、ね、飯食ったらまた室内で、うん、打ってたマシンを打つんだよ、ね、もうその1年はずっとそんな感じだったねあの俺覚えてるのは1年目の後半から俺1軍上げてもらったの、うんボルスト休みの練習で白畑さんか俺かって、うん、工藤田さんが引退するっつってでたまたま俺がその紅白戦打ったから上がれたんだけど、うん、その後にこうちゃんと長池さんが試合中に「うん、秋室内行くぞ」っつって、うん、試合中に室内行ったのよ試合公式戦だよ、うん、なんだこの2人はってそのぐらい練習やったっすよね練習はもう半端なくやったねでこうちゃんの練習の特徴は最初はまあある程度その普通にこう打席にもう一枚マットがこう置いてあるのよ下がれないように、うん、でそれをだんだん無視してどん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 前行って最後半分ぐらいまでマシンのそうもう反射神経の練習だからね普通にパンパンパン投げてるのはもう簡単に打てるからね俺は教室で、うん、早い球俺もそういう考えがあって、うん、早い球打てりゃ何でも出るって
それちっちゃい頃からそういう腹違いの兄弟に教わってたから、うん、だからデブでプール入んにはそういう特徴なきゃ入れないわけですよ、うんうん、だって守れない走れないんだから、うん、でその練習をやってて俺はもう俺もどんだけ前行っても大丈夫っていう自信があったけど、うん、こうちゃんの距離で引っ張るのは1ヶ月ぐらいかかった、うん、あの自分がちゃんと開かずに行ってそうそうそうカチーンとこっちに行くには開いたら痛いけどな。痛いけど。なんか詰まるからな。あれをちゃんとこう、うん、自分で見極めてパチンと打つまでは1ヶ月かかった。教室の俺が。お、う、父、ん、ちゃんも平気で引っ張ってたもんね、あれ。そう。あれをどうやって、だから引っ張るっていうか、もうこう詰まりながら腰の回転でこう、うん、切れない球を打っていく。だからインサイドをフェードね。フェードで打っていくのね、ポール際に。だそれはマシンでもやったし、うん、あとやっぱりスムリとかもやったねよね。やってたね、うん、あのさこうちゃんあのある結構そこそこ家にいる時は、うん、俺がお、うん、デブ家来いよっつって、うん、で行くとビール1本ぐらいしか飲まなくて、うん、で俺その時車で行ってるから飲んでなくて、うん、だからそのぐらいまあ飲まなかったわけ、うん、で遠征行っても結構こうちゃんとじゃあ飲み行くかになって飲み行くになってからさ、うんうん門限過ぎて言ってるわけじゃない俺なんかは俺命がけなわけよ、うんうん、2軍落ちんだから、うんうん、でこうちゃんはいいよ持ちないよホームランを取ってんだからそうよなのに繁華街の鏡見るとやめなくなっちゃうっていうあれは迷惑だったな見つかったら俺落ちるんだよで散々飲んで帰ってさ新阪急 で、うん、でこうこれこうバットをこれをやり出すわけ覚えてる角度出る角度こうやって決まったそうそうそうどうやって早くこうガッてそこまで持って、ね、体を使ってね、うん決まんない時はもうしばらくいやほんしばらくやったよあれこうちゃん、うん、1時間でもだからあの何でもそうだけど、うん、ユニフォーム着てそこでやってから練習しそこでないと練習ができないじゃないんだよねうんそれはあるよ確かにどこでもできるんだよどこでもね、うん、練習っていうのはでその後に決まると、うん、俺なんかもヘラヘラになってんのにベロベロ飲んで素振り行こうよって俺素振り行くわって言うからじゃあ俺も行くよこうちゃんみたいなうん、ほんと練習したねこうちゃんはまあしたねまあまあだからもうどこでもできるのよだこう体の使い方だから、うん、だそれを覚え込むのはずっとやっとかないと覚えないじゃん、うん、その時だけしか、うん、そこの1時間しかやってませんだけじゃさ、うんね、まあでもやるのが当たり前じゃん本当はね、 本当はね、まあ、そういう人が2000本打つんだけどまあ別に2000本を目指してるわけじゃなかったじゃん、うんうん、全然ね記録気にしなかったもんね、うん、人ヒットというか、アベレージではなかったかな。なかったね。うん、で、戻るけどさ、その俺が入団してさ、うん、俺が、なんか清原が入ってこなかったら、うん、俺が片平さんだとファーストやる予定で、うん、俺がサードやらされてたら覚えてる、うんうん、ディストレイの時とか。だからね、デーブが入ってできた時にね、まあ2軍じゃない、うん、自主と合同自主トレとかもやってたし、うん、でサードに俺と、まあ、ショートで河野純喜って覚えてる、うん、純喜さん ね河野コンサルってそんなにさあの声出さないじゃん、うん、2人はね、うん、ただねやっぱり野球の練習の時はうわーうわーとかってさ騒がない騒がないというかほらねそういうのねこううわーってやってんのよ打つ方とそう、ねまあ、多分打つ方もわーってやった方が楽しくなるでしょとかって言って、ないのかーみたいなね。そうそうそう。声出す声出すばっかりずっと言われてたで、2人。そしたらね、デーブが入ってきて、3人でノック受けてたら、デーブが1人でデーブ、わーわーってやってて、ルコンさんとね、2人で、よかったですね。声出せなくてすみませんね、とかっていう話。俺、あのノック受けながら、お前で助かるよ、北斗って言われたらもう、いいぞいいぞ、まあ。それは覚えてるよ。ね。あこれで、これで言われなくて済むね、とかって言って。ね、それはすごく思い覚えてる助かる助かるあれあの1年俺2年目アメリカ行っちゃって、うん、2年目にこうちゃんが広島戦で、うん、あの爆中した時は俺が2年目なのアメリカ行ってたの、うん、あの時外野でしたっけまだサードあれは両方やったないやあの時はどうだったかな半分半だったかな、うん、結局ほらその前に85年に阪神が日本一になった ね、うん、そうねあれが俺の一番あの時サード俺が一番最初、うん、そうそうあれが完全レギュラー出たそうそう最初に40本ってそれ出たんだよ俺こう指骨折してうんしてたしてた、うん、これ指骨折してさ、うん、もうこれ骨折して靭帯切ってて、うん、投げる方じゃない、うん、曲がってるけど1週間ぐらい前にな川崎球場でノック受けてたら、うん、下がデコボコしてたもう粘土土でねあそこ整備もちゃんとやってくれよぐらいね外野もペンペン草いっぱい入ってであれノック受けたらもうイデギダーしてパーッと当たったんよ、うん、それで折ったんだそうで靭帯切ってこれ折ってんの1週間前だったのね
で昭和ゲームで、でも無理と思ってたね、もう投げれんや、うん、そしたら広岡さんがさ、大丈夫、マスコミに付き火って言ってるから相手知らないからって言ってそういう時代よ、なんか隠すじゃない、隠す自分とこのあれ欠点はね、やっぱり相手が攻めてくるから、うん、絶対表に出さないのよ、折れてる、じゅんたぶん切れてるのに、もう切れてるのに、突き指で、突き指、もう突き指しかやってるんです、でもこんな56、7になってもさ、もうこう曲がってるのに、アルミのこうっつって裏からスポンジがついて、あれでね、こうで止めてさ、これ巻いてるのに突き指なのよでそれでこれでどうやって投げ、サードどうやって投げるんだって一生懸命練習させられて、うん、でそれで日本シリーズ出たからね、ねびっくりしたよ、俺多分今いないね、まあ、出るやつもいないしね、うん、使うとも思わないだろうね、使うとも思わないし、うん、なんか使ったらパワハラぐらい言われそうだよね、うん、だから今の時代はもう多分無理やね、あれはね大丈夫、突き火だからね、広岡さんに、うん、相手突き火って言ってたからマスコミ知らん、相手も知らんから、うん、コウちゃんはあの年が一番広岡さん監督と最後の年だね、だから教わったというか、俺取ってもらってたっきり、うん、後半から、うん、まあ、一軍上がりました、うん、でもすぐまあ落ちて、うん、で日本シリーズは7試合帯同させられたの、うん、させてもらえたの、うん、だから広岡さんって本当知らないけど、どういうやっぱ必勝法いっぱいあったじゃないですか、あったね、あれくだらないと思ったけど今考えたらめちゃめちゃ大事じゃないですか、あれはそれまで野球は言葉でずっと喋ってたんだよね、うん、教えてたんだよね、うん、言葉で冊子にずっとね、これなんとか、まあ、ずっとこういうパッ当たり前のこういう罠な、こういう時にはこういう動きをしてこうしなければいけないって言った時に、うん、結構毎年だな、キャンプの時1時間はミーティングぐらいでしょ、いっぱいやったでしょ、うん、そこでこうここからこう一つの課題を置いて、でそれをこうじゃあこの時はどうするんだどうするんだっつってどんどんこう広げていったんじゃん、うん、確かにだからあれで野球をこう覚えていくっていう、うん、あれはすごく革新的だったと思うし、あれ選手の時もコーチはそう思えたタイプだったでしょ、うん、じゃあこれやってたらちょっとためになんなみたいな、そうだからああって言って、まあ、今までそれまでの小学校中学校高校も大学までの、うん、いやその人の野球観の中でこうやってたけども、結局やっぱこう失敗すればそこで、うん、あじゃあこうだこうだって、うん、その場でこうやって言ってるけども、うんうんうん、まあ、その担当した人間だけ、ね、あれはもう全員内野手でも外野手でもピッチャーでも関係なくさ、うん、ディスカットの瞬間、ああそれでこう覚えていくわけじゃん、覚えた、うん、だからあれはねすごくやっぱり良かったなと思う、ね、うん、だから俺も監督時に1回それやったことあるね、あ大学の時、ああ大学の時かな、大学の時に大川城が監督してる時にね、必勝法いっぱいこうね、うん、来たと思うよ、でそれをミーティングでやったことあるよな、あれはねすごくいいと思う、ね、あれを一生懸命やった人とやんない人って、だからあれを、まあ、一生懸命やんない人でも、うん、やらされてるから当然耳に入るで残る、うん、っていう連中だもんね、監督結局今の時代やってた人たちって野球を覚えるんだよ、ね、だからピッチャーの野手の動きでも結局ピッチャーの人たちも聞いてたりとかさ、うんうん、してるわけ全員だからね、あれ、うん、そうなんでそうなんだっていうことをこう野球を覚えていく分にはすごくいいんじゃないかと思うよ、ね、だからこうちゃんがソフトバンクやって、うんうん、その勉強させられた、させてもらったメンバーもこうちゃんがいる、俺もやった、田辺もやった、まあいっぱい、もうほとんどあの時の今工藤さんがやってるコーチ監督、鍋ちゃんもやった、もうほとんどやってるんじゃない、森重さんもそうでしょ、うん、言ってみりゃ、うん、ね結局いろんなチーム、まあそういえばそのままのね、うん、あんなのOB の人たちがやったりとかするけども、うん、でも他のチームやっぱり強いチームではどういう野球をすれば強くなるのかって、うん、その当時のね、うん、それをやっぱり他の球団のはやっぱ必要としてるところはあるんで、だからとかって呼んでいくね、うん、なるほどね、その当時の西武のたちを、うん、強いチームってのはどういうチームだって、結局森さんの野球も同じだったもんね、広岡さんの時とミーティングも必勝、そうまあまあ基本はどっちかというと広岡さんがまあ作ったっていうかね、西武野球っていうのはそれを継承してこう森さんがやってるの感じはあるけど ね、うん、で俺さ覚えてるのはこうちゃんと俺人生の寝坊って2回しかないんだけど、1回はこうちゃんとゴルフ行こうってオフに行って寝坊して、うんうん、